麻雀ファンの皆さん、こんにちは。フォーカス M シーズン6、司会実況の青井理香です。よろしくお願いします。解説は三浦智弘プロが務めます。三浦プロ、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは、対局の準備が整ったようです。フォーカス M シーズン6、76回戦、東杯の開始です。なお、ルールは一発裏ドラ赤ドラありの M リーグルール、80分プラス1局の時間打ち切りで行われます。76回戦並びからご紹介いたしましょう。ちーちゃに高宮まり、なんちゃに泉ゆき子、しゃーちゃに渡辺幸四郎、ぺーちゃに本田智弘、こちらの並びで対局がスタートとなります。76回戦同一局、親番は高宮、ドラはローピンです。それでは改めまして、三浦プロ、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、選手のハイパイ見てみましょうか。今のところ飛び抜けていい選手はいなさそうですね、はい。シャーチャの渡辺さんがシャーをポンすれば形はいいですけど、できれば赤ウスを使って上がりたいということなので、ちょっと組み替えていきたいですね。はい、さあ、親番の高宮、ダブトンが統一、はい、そして役牌の白も統一と、はい、これで一気にチャンス、打点も形も良くなりましたね、はい。これポンしていきますね。1枚目の白から仕掛けていきました。はい、高宮ダブトンをポンしてかつドラで上がれば1万2000とドラ受けのターツもありますね。はい、ということで無理に本一にはいかなかったですね。本田はピンスで一面図完成、789の三色がうっすら見える、うん。ここは一旦見なかったですね。はい、ここは急紛りとしました。とりあえず、後傾を作って両面以上でリーチしたいということでしょうね。さあ、泉満世一面ツドラが1枚、渡辺は満世一面ツ、赤嘘が1枚、はい、そして地風のシャガドイツ急走切っていって単ヤオか薬杯かでどちらかで役を見ていきたいですね。はい、泉さんはちょっと愚形が多くてドラも、いい形で組み込まれていないので慎重に進めたいですね。さあ、本日75回戦は渡辺が1着、泉が2着、高宮が3着、本田が4着という結果でした。さあ、泉一歩前進、渡辺嘘、赤嘘にくっつきました。ここで選択ですね。シャー切るかパースを切るか、ここは安全度、手配の安全度も重視して、はい、パースの方を統一で落としましたね。パースは場に1枚切れ、はい、単葉の方が仕掛けの幅は広いんですけど、うん、シャーを統一で切ってしまうと手配の安全度が非常に低くなってしまうということで、ここはパースの統一落としになりましたね。後々の守備力に不安が残る、はい、が一番大きい理由じゃないかなと思います。さあ、高宮イーシャンテン手の内からパーピン、はい、高宮さんの欲しいダブトンがまだ山に2枚残ってますので、いますね、はい、これがどこに行くかが大きなポイントでしょうね、はい。いや、いいそうダブトンだった、ダブトンから仕掛けたいですよね、はい。ここもさっきと同じで単ヤオにするかシャーの役杯にするかの選択だったんですけど、今度はウッパーサのシャンポンに比べて、はい、カンウーワンの部分が比較的場に強いということで、ここは積極的にシャーになりましたね。さあ、順を統一にしました。ここは数層切り、はい、高宮さん今イーソーの統一落としもあったんですけど、はい、打点で数層にしましたね。こうしておくと最低白順ちゃんたで最低が5800で、かなり高確率で1万2000以上になるということで、はい、あ、これポンですね。このイーソーはポン、ね、高宮の町はトンとチュンのシャンポン町、はい、イーソー統一落としですとこのテンパイたどり着けないので見事なテンパイですね。そして渡辺がテンパイを入れています。単野を赤ドラ、はい、渡辺さんも狙い通り場にやすい関ウーワン待ちが残ったので、これはチャンスですよ。闇点で潜んでますね。実際ウーワンは山に3枚、はい、赤馬も残っております。ただ高宮さんのトンチュンのシャンポンも3枚、はい、うん、強いですね。3対3、どっちもそこそこの高打点。高宮さんはダブトンなら1万2000、あ、これは選択。さあ、待ち替え変化もできます。ローマンを切るとイスマウソ、スーマンツモギだとカウマン、おそらくローマン切ってリーチになるんじゃないかなと思います。はい、ここはローマン切りリーチといきました。渡辺の待ちはイスマウソ、山に結構ですね。あー、ウーマン、これは
や行くと思います、はい、自分が高打点ということで見合うということですね。行きました。待ち替えをしなければといったところですが、はい、サメンちゃんに受けたいですね、うん、E1 がもうちょっと切れてたら選択変わってたかもしれない、うん、知れないですけど、 E1 は場に1枚切れの状況、はい、E1 が山に2枚、スーワンがなくてウソが2枚、はい、山に4枚いますね。町の数は増えましたね。ウソ1枚使われてたんで3枚です、ね、高宮さんの欲しいダブトンも泉さんが止めたので、はい、これで勝負わからないですよ。泉さんがもしカンウーピン引けたときは進むようなことあればですか。あ、ごめんなさい、ただまだ前順2ピン切ってましたね。ちょっと 見逃してました。一歩前進はしています。イーシャンテン、はい、まあ、泉さんこう受けるとテンパったとしてもピン譜のみのテンパイなので押さない可能性が高いですね。さあ高宮はダブトンとチューン、チャンポン待ち、イーソーハクと仕掛けております。このチューンは高宮の上がりですが、ここはグッとこらえる泉。さあ渡辺、E1を積もり上げました。リーチ積も赤ドラ、2000-4000の積も上がりです。さあ待ち替え変化からの上がり、はい、どちらも山にいただけに面白い勝負でした ね、はい、ね、泉がね今あのチューン一瞬手にかかりましたが、ね、ここをグッと泉さんもトンも掴んでなかったらもしかしたら頑張ったかもしれないんですけど、はい、チューン押したところで、次にトン押せるのかということで、うん、ここはチューンもやめておこうということになりましたね。さあトン2曲、親番は泉、ドラはパーマンです。さあ本田掃除が多い形、赤が組み込まれております。高宮メンツはまだありません。ドラが1枚、泉はマンツ1メンツ2メンツ完成。泉さんがいいですね、はい、渡辺赤ウーマン、ドラが1枚ずつと。本田さんも仕上がれば高くなるかもしれないですね、はい、本田泉に注目か。泉さんは多発こそ少ないけど、まあ、純ちゃんぱい残していけばそのうち後継でテンパるかなという感じで、はい。さあ嬉しい換算ピン入りました。本田さんは想像の一通とかが見えて形も悪くないですね。泉さんはトンかチュン重ねると打点も見えるんですけど、現状ですとリーのみの可能性が高いです、はい、あ、これ嬉しいですね。嬉しいですね。ソーズがつながる、なおかつソーズの一通も見えると。そこで両面両面のイシャンテン、はい、ここはシンプルにリーチに行くでしょうね。各社手が伸びていきます、はい、本田さんもイシャンテン、高宮さんだけメンツなし、うん、差し子あたり、ここはそうですね、差し子とか単品とかを見ながら安全牌として難は残しとということですね。泉両面のテンパイでしたがリーチと行きませんでしたね。自身で9ピンを切って振り点、振り点だったんですね、はい、なるほど。これはちょっとリーチ打ちづらいですね。9ピン4枚切れと、はい、まあテンパった時では3枚切れでしたね。思い切ってリーチ行く手もあるんですけどね。親番につきですか。そうですね、このタイミングで親にリーチって言われたら、はい、周りがやりづらいということを利用して即リーチ打つ手もあったんですけど、まあ、一旦闇手にしたら何か変化起こるまで闇手にするんじゃないかなと思います、はい、こうやって受けると嬉しい変化などはどのような、うん、難しいですね。これはもうなんていうか嬉しい変化待ちというよりは、はい、誰かに押し返されたら困るので闇手にしたっていう感じだと思いますね、うん、受けることも前提で、そうですね、多分どこかからリーチが入ったり、はい、強い攻めが仕掛けとか入った時は受けるもあると思います。さあ本田がテンパイ、いつ若い地町はカンパソー、他に1枚切れ、闇点としましたね、はい、渡辺さんのジャントがパソでしたね。ということで残り山に1枚、はい、残っております。本田の上がり、泉さんも振り点ながらローピンは山に3枚なので、うんうん、じゃあひょっこりいつもも、ありますありますね、うんうん、あ、ここリーチ来ましたね。さあ一巡回して本田がリーチと行きました。リーチいつ赤、町はカンパソー、今泉さんがチーソーを積もぎったことで、はい、本田さんの目から、あ、積もった泉、ローピンを積もり上げます。積も500ゴールの積も上がり、はい、本田さんの目からチーソーが4枚見えたんですね、はい、見えましたね、はい、ということでパーソーは誰かが統一以上か山に全部残ってるということがほぼ確定したので、うん、ここは積極的にリーチできましたね。パーソーよしと、はい、
よしか悪いかもうどっちか極端みたいな。ならば、はい、さあ第2曲一本はドラはウソです。連チャンしました泉の親番。おドラが来ましたよ。ドラドラ赤大チャンス。はい、皆さんも形いいですね。統一が多い形。高見は赤ウーピンが1枚メンツはまだありません。泉も統一が多い4統一。チー統一見ながらさあ渡辺どう仕上げていくのか。嫁さんはとりあえず自敗とか端の牌を切っていってなんとか単ヤワとかをつけたいですね。はい、もうすでに打点は十分ですので何かしら仕掛けになるきっかけが欲しいですね。本田さん1枚目のチューンスルーですね。スルーしましたね。はい、役割のチューン。さあこれでチートイツイーシャンテン。イーシャンテンメンツでも見たいかローピン切り。まあでもだいたいチートイツになりそうな手配ではありますね。本田さんは自然に白を切って目いっぱい。2枚目のチューンは仕掛けていくんですかね。本田ですよね。はい、どうしていくんでしょうかね。ちょっとスルーした時に上がりづらくなりすぎるので、はい、おそらく2枚目は自然にポンするんじゃないかなと思うんですけど、ちょっと自身の打点が見えないだけに、はい、これでウーソードラのウーソーにダーツができたので、まあ、ひとまずは、はい、仕掛けてこの後赤だったりドラだったりをもう一度引いた時に勝負になるということで、はい、多分仕掛けると思います。さあ嬉しいペンチピン引き。一旦3層切るかペンちゃん落とすか。これはマンズのチーマンの伸びを見ながら、ペン3ワン残っても即リーチしようということですね。はい、これペン3ワン即リーチしない人は、うん、この時点でペン3ワン切ることが多いんですよ。あ、リャンゾーをイーソーと外していくんですね、先ほどの形で E1 リャンワン。あ、ペン3ワン E1 リャンワン。これ今残したということは、はい、おそらくイースーソー引いた時はペン3ワンで即リーチ打つ構えだったということですね。うんうん、高見さんはメンツができない。できないですね。泉さんは一応メンツででもチート打ちでもいいシャンテン。さあここはスーピンの残して伸ばす手もあるんですけど、もう現時点で十分広めのいいシャンテンですので、ここは目いっぱいスーピンっていきました。はい、あごめんなさい、チートイツいいシャンテンしなかったんですね。メンツ手の方に移行しましたね。はい、ちょっと見間違えてました、すいません。さあ本田さん、ここはペン3ピン払うのが形は自然です。はい、これで5ブロックですね。リャンピン切り。さあ一歩前進、やっと一メンツが完成。血を広げましたね。場は9巡目中盤に差し掛かっております。10巡目とはいえ形的には打点も見えるので、ここは高宮さん目いっぱい行きましたね。ちょっと怖いんですけど、うん、戦いたいと。はい、さあリャンマンを引き入れました。渡辺リーチといきます。待ちは一数層リーチ赤ドラドラ。はい、漫画のから。嬉しいリャンマン引きでしたね。はい、山に2枚一数層。はい、意外と少ない、意外と持たれている。そうですね、うん、まあドラ表示牌の町なんで、はい、まあそこまでいい町とは思ってないでしょうね渡辺さんも。打点は十分。はい、さあチートイツイーシャンテンにまたお帰りしましたね。ボーワンが無筋ですので、チーワンかパーワンかパーソー、チーワンはリーチの現物、はい、イーシャンテンは維持しつつですね。はい、渡辺さんも想像が切れないのでここはちょっと慎重に行きたいですね。高宮さんが回れるかどうか。さあ一層はまだ流れてないんで。流れてないですね。山に2枚残っております。さあ本田は受ける。高宮もなかなかこの順目でこの手格好、はい、マンズは安いんですけど一応無筋だったんで、ごめんなさい、ウーマンがノーチャンスですね。はい、ローマンは行く。
宮さんと泉さんがどこまで追いつけるか。はい、これでいいシャンテン。さあ泉さん、パーソーは切れる。はい、パーソー切りになりますね。これはちょっと他のソーズがどれも通ってないので安全にチートイズが転廃できればと。はい、ローソーが通ったんで、これでロー級ソーがどっちも切りやすくなりましたね。はい、今高宮さんも3番9層切りやすい。さあ一数層山に残り2枚、ここから残り1回ずつ濃度が濃くなって、はい、背底相撲なんていうのも嬉しいですね。はい、高宮さんは転廃できず、これはロー層かイーピンか。さあ泉さんも転廃れない、転廃できず。さあ背底はどうだ。いない、いない。さあ当2局一本馬は渡辺の一人転廃で流局となりました。そうですね、上がり高い手ではあったんですけど、はい、まあ、現状トップ目で一人転廃なら十分ですね。うん、そうですね、局が進んでなおかつ加点もできたということで、はい、そして自身の親番。さあ当3局二本馬、京卓は一本です。ドラはいいそう。親番は渡辺、まず一面図完成、イーペイ光景が見える、役割の順化統一、そして本田ソーズが多い形、ユーハペイと統一ですね。さあ高宮赤赤白が統一、泉便性一面図完成。はい、ペイ茶の泉さん以外は結構いい手入りましたね。はい、本田さんはソーズの本一、うん、神谷さんは赤赤で役割も統一。はい、泉さんはこれで初統一になりましたけど、本田ともちもちですね。渡辺さんもマンズの本一まで伸びれば高打点、ソーズに行きたかったかなというところですが、これ行きますね。これはローマンズもぎり、ドラのいい差もあるので仕掛けても高打点見えますからね。はい、で初がもちもちになるということは他の2人がチャンスですね。うん、あ、白も もちもち。高宮本田の白がもちもち。これは親がチャンスかな。もちもち同士に、はい、3人がもちもち。はい、本田さんは今であの自敗とか役敗出ちゃうと泣いちゃうんですけど、はい、何も出ない状況ですよね。でしかもチートイツが見えるので、はい、そうですね、ペイ泣いちゃうとちょっと上がり厳しいんですけど、チートイツになればチャンスですね。名本チートイツなんか嬉しいですよね。そうですね、あ、泉さんも本一に来ましたね。さあ渡辺ドラのイースをここは手の内に、はい、渡辺さんもマンズの本一かドラを使ったチートイツとかを見てますね。さあ本田名本チートイツイーシャンテン、これは大きいですね。はい、さあ渡辺チューン発進1枚目、はい、ウーピン切り、マンズが泣きシフトになってますね。はい、統一が4組目となりました。メンズはまだありません。はい、高宮さんも白をポンして3900クラス見えるんですけど、はい、下茶の渡辺さんにマンズの本一っぽい仕掛けが入ったのでどうしようかと。下茶は泉になります、ね、ごめんなさい。はいただちょっとこう手の伸びが、はい、ダブトンも切りづらいですしね。メンツがまだないってなると、で親の仕掛けちょっと苦しいですよね。そうですね、本田チャンスイーシャンテン、まだターツも足りないですからね、はい、高宮さんは。泉はビンズの本一、渡辺はドラを生かすか、それかバンズの本一へ。まだ時間はかかりそうですね。本田が欲しいのはイーソースーソーウソ、ドラのイーソーがまだ山に2枚いますので、はい、イーソー待ちかイーソー重なったら大チャンス。そうですね、あ、泉さんも面本のイーシャンテン伸びましたね。そうですね、何の1枚目はポンせず、はい、何2枚目でした、何2枚目もポンして、何をポンして2000点の転廃でダブトン切るほどではないということですね。
それはちょっとバランスが見合ってないと。こうなるとなんとかありますね。でもここはトーン行きましたね、はい、目いっぱいに、はい、今度は初ポンしたらウッパーピン、ウッパーピン入ったら面本テンパイということで、ちょっと勝負になりやすい形が増えたってことでしょうね。さあ本田は選択、チーソーは場に2枚入れ、チートイツメンツテ、チーソ切りが自然ですか。やっぱりイーシャンテンにはしたいんですよね。さあここはドラ切りを選択。そうですね、ドラ切りいいですね。あえてドラ切り、リアンソーがすでに場に2枚見えていて、管理リアンソーが厳しい、なおかつチートイツイーシャンテンはキープしたいということで、イーソーを切っていきましたね。さあ渡辺9万落ち、イーソーを切ってテンパイ、トンタンキとなりました。トーンは地獄待ちにしましたね。そうですね、場に2枚切れ、はい、今切れたので持ってる人がいたら切られるだろうと、はい、誰も止まらないでしょうということで、実際渡辺さんまだ何しか待ってないぐらいなんで、まだテンパイには見えないんですよね。9万チーしてドラのイーソー出ました、はい、ただイーソーもちょっと合わせた格好にも見えたりしちゃいますか。そうですね、まだイーシャンテンの可能性の方が高そうには見えますね。ただ本田に3万で受けを選択、本田さんも、本田さんの欲しい白髪がもう出る可能性が非常に低い、なおかつチートイツにももうすでに牌がたくさん切られてしまったということで、自分の手牌の価値が低いからということですね、はい、となるとリャンマ打ち切れないか。そうですね、こうなっちゃうと折りになっちゃうんでしょうね多分。さあ本田は粘って、現物のパーソー、はい、パーソー切ってメンテで粘るか、ここでやめちゃうか、はい、本田は受ける。実際テンパ入ってますからね。入ってますね、ダブトンのトンタンキ。渡辺本一チューン、テンパを入れております。泉さんも受けていて、はい、高宮さんが受けていて、泉さんは一応イーシャンテンですけど赤ウーアンが浮いていると。赤ウーアンで打ってしまうと1万2千なので、はい、泉さんもテンパイしても行きづらいですよね。順目も深くなっておりきました。多分今テンパったら切る寄りじゃないかなと思うんですけど、これでやめましたね。山に残り1枚、うん、イーソーの方、さあ残り1枚のトーン、はい、いるかどうか。相手は渡辺です。どうだ、これはトーンを切ってる曲かな。相手となります。さあトーン3曲、日本場は渡辺の一人テンパイで流局となりました。上がりこそ出ないですけど、順調に加点してますね、はい、渡辺さんが、はい、サトン3曲3本場です。強卓は1本、ドラは何、渡辺の親番。渡辺はまだ24歳、若いですね。若いですよね。10個下なんですね。三浦プロはじゃあ34歳。そうです、24歳。20代の頃何しました？僕は23でプロ試験受けたんで、はい、結構若い時。そうですね、はい、まあ、でもその前から雀荘とかで働いてたんで、雀荘歴はすごい長いですね。そうですね大ベテランです。じゃあもう麻雀もその頃20代はいっぱい打っていたんですかね。そうですね、うん、結構なんか僕リアル麻雀打った回数、半チャン数はめちゃくちゃ多い方だと思いますよ、はい、あ、ネットとかではなく、ね、リアルに対局してっていう。ずっと打ってますからね、はい、仕事で。もうじゃあ経験というか打半チャン数っていうんですか、打半チャン数が単純にめちゃくちゃ多いと思います、うん、もうそういう経験がね、なんて言うんでしょう。そうですね、まあ、たくさん打つに越したことはないと僕は思うんですけどね、はい、
まあ、なんかその辺は人それぞれですよね、うん、やっぱ若いうちにいっぱい打っとけって先輩たちはみんないい人多いですね、うん、さあ本田さんがイーシャンテン、そうですね、イーシャンテンですね。泉さんはドラが浮いてて重ならないと打点が安い。さあ親場の渡辺もイーシャンテン、はい、本田さんはサブローバンカンチーソーか、はい、はい、さあこちら、さあ選択、これは関数層残したいですね。想像を残す、はい、関数ピン払うと思います。想像の方がいいメリットとは、想像ですを残すと、はい、両層老層を引いた時に自然に E ペイ光変化が望めるので E 班アップにつながると、はい、この E 班が大きいんですよ、はい、麻雀って効くんですね。そうなんですよ。今現状関数ピン残してもリーチ赤位置の3900がいいとこなんですけど、はい、E ペイ光変化をすれば、親番クラスが狙えますからね、はい、もうウーピン残しも目いっぱい広げている感じですね。ローピン引きも伸ばさないといったとこでしょうか。ローピン引いた時は3色があるということですね、はい、こちら親番渡辺イーシャンテン。さあ本田さんも広くなりましたね。はい、白があんこになりました。これで打点も狙えますのでかなりチャンスですよ。リーチして積もれば満案スタート、はい、一番広くなりましたね。さあ天杯、さあ天杯愚形が残るが、ここはただ打点的にはリーチ行きたい。ほんだリーチと行きました。リーチ、ハグ、赤いチー、町はカンチーソーです。もうカンチーソーとか全く分かんないんですけど、分かんないですよね、はい、ソーズ全然切れてないので、はい、いいのか悪いのか、おそらく悪いことの方が多いと思うんですけど、ここは打点的にリーチということですね。場に高め、あ、これはですけどリーチが入ってしまって三差も薄も無筋ですので、はい、ここは一旦シャアで回りましたね。回りましたね、はい、自分がトップ目ということが大きいですね、うん、もし展望がなかったら、はい、押しもあったと思うんですけど、ここは一旦回って様子を見ようということですね。さあ泉さんは安全牌もないですね。厳しい。急走は現物、本田の町は感知層、山には1枚、全員1枚ずつ使ってますね。高宮は単野を赤いチーシャンテン。さあこれでイーシャンテン復活、温め回っていきます。高宮さんもこれでは勝負だ。天敗です。絶好のガンサーマを引き入れました。リージ単野を赤いチー、町はウッパー層です。山には2枚、2対1ですね。2対1、あ、これウッパー層が浮いてるけど、うん、トップ目なんでちゃんとベタ折りと、守備力発揮しますね。そうですね、やっぱりこのルールトップ目に立つと守備力大事ですよね、はい、あとまた渡辺は状況判断が長けている、早いですね、はい、印象が、やっぱりこのルールはそういう判断大事ですからね、うん、マッチした打ち方、はい、高宮さんもウーソーは現物だったんですけど、はい、ここは打点的にリーチしないとちょっともったいないということで強く行きましたね。実際闇点にしてると、はい、渡辺さんから打たれた可能性高いんですけど、うん、それだと2600しかないですからね。タイヤ若い地、はい、ちょっと物足りないですか。物足りないですね。やっぱりトップ狙うにはこれリーチして積もらないと話にならないよねということですね、はい、強い選択に行きました高宮。さああと本田さんの配定を残すだけですね。パーソーが1枚流れた。これで1枚ずつですか。流れてないですもんね他に。チーソーはまだ山に1枚残っております。パーソーも1枚ですね、はい、さあ泉手詰まりですか、うん、2人に通りそうな牌がどうでしょうかね。相当打つ牌ないですねこれは。苦しいか。ローピンのワンチャンス、ここは数万といきます。そうですね、中筋だったんですね数万は、はい、E1、G1 が最近通ったと。さあ配定は、うん、はい、はい、さあトーン3局3本馬は本田高宮の2人転敗で流局となりました。
3曲連続で流局続きますね、はい、4本馬のリーチ棒が3本これは用意どんですね、はい、さあ4本馬京太くは3本虎は嘘です。親番はホンダ1000点上がるだけで4200点のおまけが勝てる。おお、ホンダこれは後輩牌じゃないでしょうか。ダブトンが統一ビンズ一面図完成両面ターツも一つあります。さあ高宮マンズ一面図泉は赤ドラドラと。さあ渡辺マンズが多い形一面図完成イーシャン点ですね。これは全員いいですね。いいですね。ぶつかりそう。さあホンダ抜くって上がりの価値が高い局面なので、はい、あ早速行きましたね渡辺さん。これは面白い仕掛けしましたね。チートイツのイーシャン点から発信していきましたね。単野をチートイツのイーシャン点だったんですけど、はい、泣いていった方が上がりが近いということですね、うん、渡辺リャンマンのポンを発信。これ泣ける人なかなかいないですね。そうですね。声がね22344のとこからですよ。なんか3だとねチーとかもそうですね。なんかローワンポンとかパーワンポンもシャン点数は進むんでする人多いかもしれないですけど、はいはい。さあダブトンが泣けました。ホンダ輪が一気に煮詰まっていくイーシャン点、はい、このスワンもポンしてイーシャン点タイヤをトイトイと打点も見込める。まあまあ打点よりは上がりやすさで仕掛けたと思うんですけど、はい、うん、さあホンダが天敗チーソーパーピンのシャッポン待ち役はダブトン。さあ泉も参戦だ。さあ目まぐるしくなってきましたね、はい、渡辺はイーシャン点そして本田はチーソーパーピンのシャンポン待ち役はダブトン。このチーソーが高宮さんから出る可能性が高いですね。そうですね。泉はチュンを仕掛けている状況。高宮が進むと、はい、パーピンも山に2枚いて変化もあるので、あ、はい、うまく泣けましたね。泣けました。渡辺が天敗パーマンとリャンピンのシャンポン待ち単野をトイトイ。本田も後継変化ありますよね。そうですね。ピンズ周りを引くと、高宮のチーソーも危ない。危ない。今切ってもおかしくない。はい、先にと。ただもう、ここは、はい。このチーソー、ホンダの上がり。ダブトン、2900は4100の上がりです。高宮さんもピンクで後継になりましたからね。そうですね。形は決めたいといったところでしょうか。やっぱりその、本場が大きかったと思いますね。はい、上がりの価値が高いということで積極的に行ったんですけど間に合わなかった形ですね。でも高宮さんも今その上がりの価値そんなになかったら、リーチ棒とか本場がなかったら、うん、もうすでにサンフーロとダブトンポン入ってましたからね、はい、受けもあったと思うんですよね。ただ状況的に行った方が得だよねということで、はい、積極的に行った牌が捕まってしまいました。積極策に出たと、はい、さあトン4局5本場です。さあ今の、はい、回収をした本田さんが一気に点数回復しましたね。回復しましたね。やっぱ供託など溜まっていると、はい、もちろん自分が欲しいというのもありますが取られたくないというのが大きいですよね。本田が今の上がりで一気に加点2着まで浮上しました。さあベーチャでペアンコ親番のホンダはチュンが統一高宮統一が多い形4統一泉創生一面図完成。ちょっとゴツゴツしてる人多いですね。そうですね。ホンダさんこれでメンツにかなり行きやすくなりましたね、はい、ここでペンちゃんペンサーモン払うかリャンピンを自然に切るか打点とかを見て、はい、ペン3ワン落としてイーペイコーだったりドラ受けを広くする手もあったんですけど、はい、ここはシンプルにくっつきの枚数で選びましたね。さあ選択これで愚形2つになっちゃうと、お、でもそれでもイーシャン点にしましたね。ストレートに、はい、どっちが残ってもリーチ打つっていう構えに見えますね。さあ高宮チートイツイーシャン点渡辺はこの自家製のペイがあんこ発信もありますか。ありますね。特に具系からはほとんど仕掛けると思います。リャン関係カンちゃんのあたりですか。は、はい、仕掛けたいですね、まあ、パーワンチーするとジャント候補が難しくなっちゃうのでわからないですけど、
ヤッピン・スーピンは必ず仕掛けると思います。さあ天敗リーチかな。一応チュン雀刀なんで変化も多いけど、はい、あここ闇点にしましたね。闇点としました。親番の本田、町は官老番、ピンフドライチ、単品ドライチ。さあ泉天敗入れます。リーチ単野をピンフ、町はサブローピンです。泉の手がね、そうですね、一気飲みましたね、はい、山に2枚かな。さあリーチを受けて本田はどうするか、どう対応していくのか。 C1 が現物なんで C1 は切るんですけど、はい、リーチするかどうかの間だったでしょうね。関数マン、関老マン、リーチもできた状況、はい、ただこれ闇点にしたということは、はい、この後、まあもちろん3色変化したら押すんですけど、切りづらい牌持ってきたらやめるかもしれないですね。差し子の3色の変化ですね。ありますね。そうなったらもうまっすぐなんですけど、こう数は中筋の、数筋、ただ宣言牌の中筋、はい、押していく、はい、さあ天牌シャータン機。さあ高宮リーチといきました。リーチ G統一、街はシャア、直前に泉さんが切ったシャータン機、またも現物待ちと2対2ですね。で2対2なんですけど、高宮さんのシャアは打ち出される可能性が高いので、はい、高宮さんが若干有利か。さあ泉がローピンを積もり上げました。リーチ積もダイヤをピンフドライチ、2004000は2500-4500の積も上がりです。大きいですね、はい、5本場泉が上がりました。サーバーは難入です。難1局ドラワペ、親番は高宮。高宮さんが先ほどのハンちゃんの本田さんと似たような状況になりましたね、はい、なかなか上がりがちょっと3着目もそこそこ遠い、はい、4着目勝負どころですね。わあめちゃくちゃいい、インテコ完成。本田さんの形はいい、バカゼロ何が統一、ただ打点が安い。高宮ピンズ一面ツー、両面も多くて十分戦える。はい、泉さんだけちょっと打点見えなくて厳しいですね。渡辺はすぐにインテコと赤の1枚含まれたパーツもあります。はい、面前で進めるだけで高打点見えますね。高宮さんも十分戦える、これで雀刀もできて悪くない。泉、はい、さんはドラのペイが重なったらチャンス、三浦さん久しぶりの解説だったんですね、はい、実は結構間空きましたね、はい、結構三浦さんと解説することがすごく、僕葵さん率めちゃくちゃ高いですめちゃくちゃ高いですよね多分もう4回目3回4回目ぐらい、僕人生の半分以上は葵さんですね、うん、なんか恥ずかしい半分以上私ですよね。そうですそうです、ね、最近は縦断戦だったり、あそうなんですよね、対局で、はい、大事な対局続いたんで、うん、多分気を使ってもらって、うん、はい、こういう解説の仕事なかったですね。どうでしたか決勝経験して。いやまあ楽しかったです、うん、めちゃくちゃ悔しかったですけど、うん、また来年なんとかリベンジしたいですよね、はい、まあ、でもやっぱ原さんが強かったんで、うん、はい、まあね、やっぱ決勝となるとね、もう強い人しか残ってないですね。そうなんですよね、もうおめでとうございますとしか言えないです、うん、みんな先輩に囲まれてね、はい、いいですよね、すごい大きな経験をしたのはいいんですけど、やっぱりもう悔しくて寝れなかったですよ、うん、あ寝れない日が続きましたね。続きましたか、言ってよってくださいよ。今度、はい、寝れなかったらお願いします、うん、話聞きますよ。ありがとうございます。さあさあいいシャンテン進んできましたね。さあもう渡辺さんがめちゃくちゃチャンスですね、うん、めちゃくちゃいい、はい、いいペーコー、赤赤リャンペーコーまである、ありますね、はい、ミャンペイコ親番の高宮、形はそうですね、 C1 パー1切るのが5ブロックで1形でしたね、
まあ、ただゴロチの3色とかがあるのでどうしようかと。三蔵はいらない、つもぎり。くっつきは若干酸素残した方が広かったですけど、イーペークを崩れやすいということで。お、これでゴロチの3色のシャンテンですね、はい、見えるいいシャンテンとなりました。田辺もいいシャンテン。さあ天敗だ、ここは闇天を選択。これは飛び込んだ人はかわいそう。ダイヤをピンフ、イーペーコ、赤赤。積もれば跳ねまん。リャンウピン待ち。あれでも薄いですね。バニー一枚切れ。ただ手牌に結構持たれています。リャンピンはすでにない状況。これなくなったんじゃないですか、今引いて。ウーピンが1、2、3、4。ね、そうですね。リャンピンすでに。なかったのですが、このリャンピン。現物ですか。はい、打ち出されました。タンヤオピンフ、イーペーコーアカーカ。そうですね、親のリーチの高宮さんの現物のリャンピンの統一落としが、はい、渡辺のまさかの、はい、捕まっちゃいましたね。8000の上がり。渡辺も闇天でしっかりね。そうですね、うん、リーチするとこはして、闇天のとこは潜んで、はい、今の2着目の泉さんからの満貫直撃なんでめちゃくちゃ大きいですね、はい、あとトップに一気に近づきましたね、はい、さあ何局となりました。親番は泉、ドラはチーピンです。で泉さん、2着目の泉さんと本田さんがすごい近づいたので、そこの争いで局が進む可能性も高くなりましたからね、はい、非常に大きな上がりとなりました、うん、高宮はね、離されたくないですね。そうですね、ここがラス前では、はい、1回分からないとオーラスちょっと厳しくなっちゃうので、着順浮上する条件が、はい、勝負どころ続きますね、うん、この手牌。さあ親番の泉、赤ウーピンが組み込まれてて形は悪くない、はい、渡辺さんも形いいですね。いいですね。本田さんは 1,2,3 の3色、はい、両面ターズ豊富。神さん、これは大きいですね。ドラ引き、これで最悪役配仕掛けても3900ありますので、はい、なんかそれ1回3900上がるとどっかでマンツモ条件みたいなのが残りそうですからね。起きた、嬉しい。ペン酸素引き入れました。 1,2,3,3 色いいシャンテン。本田、はい、ドラ受けもある。本田さん、これは2着争い接戦なんですけど、はい、ここでピンク3色を引けると一気にトップ近づきますからね、うん、親番も控えてますからね、はい、さあ渡辺、いいシャンテンにはなりますが、ただ、安全牌のチュンを残すか、はい、攻めの意味でウーソを残してピンズが縦重なりした時に非常に強いシャンテンにするか、守備とバランスですね。さあここはチュンを切っていく。ここは 強気の選択に出ましたね。あ、純ちゃん3色もできますね。見えますね。ただドラがチーピンなんですよね、まあ、無難なのは G1、Q1 だと思いますけど、はい、ここは思い切っていきましたね。いきました。本田ウーピン切りを選択、はい、こうするとスーピン引きがすごい残念なテンパになっちゃうんですけど、はい、マックスを取りに行きましたね。本田、純ちゃん三色いいシャンテン、ウーソーも切っていく。これで本田さん、ウーソーつも切りした上に、はい、この後ローピンが手出しされるんですよ、うん、ドラ受けで、しかもウーピンローピンあらかじめ切ってあったところなんですよね、はい、これは異常事態ですよ。どんな風に見えるんでしょうかね。何かしら手役があるように見えるんじゃないですかね、はい、ちょっとチートイツは可能性低そうですもんね。ウーピンローピンがどっちも切られてるの で赤ウソもつまぎられてる。なんか上か下の3色、はい、うーん、な可能性が高いんですかね。ちょっと赤とドラがいっぱいあって目いっぱいというふうには見えないと思うので、うん、手役警戒したいですね。さあこれは3層切ってウーワンでも、はい、さあ高宮さんはイーシャンテン、イーシャンテンまで来ましたね。ポンテンも効く形、はい、ポンテン取れるけど取るかどうかは微妙。スルーして打点も見ていく可能性ありますけど、順目的にはポンが自然に見えますね。高宮が仕掛けていく。待ちは6、9万。
ちょっと物足らないですけども、この順目に出た発をスルーしてしまうと上がりの可能性が低くなってしまうということで、はい、高宮発赤ドラ3900の天杯、町は6球満です。本田さんの6球満が間に合っちゃいましたね。しまいましたね。そうですね。さあ泉スーマンウォチタンヤオのイーシャンテンタンヤオ赤いち、泉さんのローワーも危ないですね、はい、入り方次第ではチーマンが入らないと危ない。あ、これは泣いて補充とか。このローマ高宮の上がり初赤ドラ3900の上がりです。本田からの直撃、はい、高宮さんはいいところから出たかもしれないですね、はい、3着目、3着目の本田さんから直撃できたことで、はい、これでもすでに現実的な条件ができましたからね、はい、そうですね、近づきましたね、まあ、理想は積もって2着が近づく方が良かったとは思うんですけど、うんうんうん、なんか渡辺さんからとか出るよりは全然嬉しいですね、はい、さあ南三局親番は渡辺ドラは数万です。いいですね。さあ本田まず一メンツ完成。六杯の流派が統一になりました。高宮泉まだメンツありません。赤が1枚、渡辺さんチャンスですね、はい、形だけですと本田さんもすぐに打つ可能性あるんですけど、打点が違いすぎますからね。親番の渡辺赤ドラ、はい、ドラはなかったかな。赤1枚ですね、はい、でも赤ウソを組み込まれていてタイヤも見えますので、はい、自然にリーチまでいければ十分高打点ですね。神谷さんはドラも置いていてちょっと形が厳しい。くっつけたいですね。そうですね、重ねたい、くっつけたい。うまくドラを生かすことができるのか。泉さんは役もなければ赤が1枚ちょっと不安定と、はい、ここもちょっと難しい手ですね。さあ本田さん両面立つ増えてきて形になってきましたね。ジャン島を求めるたびに、そうですね、マンズの下のイーペイコー部分がイーペイコーかドラかで打点もそこそこ見えるようになってきたので、はい、さあ選択、ここでペンチーピン払う手ありますね。一旦急走を切って即リーチに備える手もありますし、うんうん、打点と形を見てペンチーピン外す手もありました、はい、あ、これ嬉しいですね。はい、ジャン島ができました。本題イーシャンテン、両面両面のイーシャンテン、ドラをまだ離しません。高宮さんはドラ使いたいですもんね。泉ゴツゴツしてきました。4と1目ただ一番チャンス渡辺さん、ここで単野を、はい、ということで残していきましたね、はい、ペンチーピン払いと。さあ本田ここが目いっぱいですね。あ、待望のドラにくっつきましたね。くっつきましたね。これで結構高宮さんもはいチャンスタになってきましたね。多分高宮さんは初ですか、2枚目の初もスルーするのかな。場に1枚切れとなっております。あ、これでスルーするかもし可能性が高くなりましたね。ポンテンもできる形でしたが、ただ2000点上がってもラス目でオラスなので、はい、うん、ここはリーチして積もれば最低3着うまくいけば2着までありますからね。両面両面のイーシャンテン、さあ3枚引き入れてリーチといきます。リーチドライチ、町は一数ピンです。泉イーシャンテン、泉の手に高宮の上がりイーピンがアンコー、まっすぐ行く。ここで泉さん放銃しちゃうと、はい、ラス目でオーラス迎えちゃう可能性があるんですよね、うん、ということでここはちょっと慎重に行きたいですね。反対に本田さんは高宮さんに上がられるだけでラス目でオーラス迎えちゃう可能性あるので、はい、ありますね、はい、手配的にもここは頑張るんじゃないかなと思います。渡辺さんはできるだけ安全に行きたいですね。高宮の上がりイースーピン、残りスーピンが1枚と、さあこのスーピンが本田の手からリーチドライチ2600の上がりです。いや本当は2差しの3色ですか。1,2,3 そう、いや2差しでしたね。はい、ドライチね、はい、天杯を入れたところ。あ、2差しがでしたっけ、ごめんなさい、ちょっとそうですね、2差しでした。天杯からの補充、
さあこれで本田さんがラスになっておらす。はい、第4局となりました。虎は数万。さあ条件を見ていくと、高宮さんは、2着目の泉さんまで近いですね。7600点差なので、はい、満貫で上がり、満開、満貫目指すでしょうね。下に入力でも届きませんの で、はい、で本田さんはラス目なので上がるだけ。泉さんはトップの渡辺さんまで羽つもでも届かない点数になってしまったので、うん、ここは下の高宮さん近づいてきますので、はい、ここは2着で終わらせたいというふうになると思います。そういう戦いに第4局はなりそうかと、はい、そうです、はい、そして親の本田さんがすごいいいシャンテンになってましたね。チャンスですね、はい、渡辺さんもめちゃくちゃいいですね、はい、本田ドラドラ。これ今は本田さんにリーチが入ると渡辺さんの宝珠の可能性までありますね。出てきましたか。目いっぱい広げて、はい、ちょっと渡辺さんこれは目いっぱい行きたいですもんね、はい、両面三面ちゃんのイーシャンテン、渡辺が逃げ切るのか。さすがに渡辺さんは自分が圧倒的に一番手でしょうみたいな、はい、って確保してますからね。ただ本田もいます。さあこれはつもぎりかな。まあ、一応2差しある必要はないんですけど、はい、まあ、あるに越したことはないですからね。リアンソかローソなんですけど、まあ、ローソにしましたね。ここはローソ切りを選択。本田もいいシャンテン、まあ、本田さんローソの中点取らなかったですね。そうですね、ローソだけは泣く可能性あったんですけど、ローソを地位すると数万ウッパーマンの単葉ドラドラの転売でしたよね、はい、高めドラで1万2000だったんですけど、はい、5800上がっても現状は、1着じゃ上がるだけ、はい、ただ、親マンクラス上がると結構安心できる点差になるので、うん、ということでここは、リーチして4000オールだったり1万2000を狙いに行きましたね、はい、まだ順目が早かった、はい、ということもありますか。す、ね、さあ渡辺転敗ですが、前順両足切っちゃったので、これは延べたんに受けざるを得ないと、はい、役はありません。町は両ピン、前順が難しかったですね。うん、メンツが、ね、そうですね、広いイシャンテに受けたんですけど、はい、ちょっと役なしの方を待ってしまいましたね。さあ泉さんはちょっともう形よくなってきて、サブローサフリテン、これはリアムピン続行しそうですね。あ、リーチいった。さあここでリーチといきました。渡辺これはいくらなんでも地位でしょう。リーチ赤い地、町はリアムピン、そして本田このローソーを地位してタンヤをドラドラの転売。本田の町は数万ウッパーマン。一巡闇店にしたんですけど、はい、ピンズの馬強がいいということでやっぱりリーチとなりましたね。あーウーマンだ。さあこのウーマン、ホンダの上がり、タンヤをドラドラ、5800の上がりです。トップ目からの直撃、これは面白くなったかもしれないですよ、はい、グッと点差が縮まってきたんじゃないでしょうか。さあ南国一本馬、親番はホンダ、連チャンに成功、ドラはチーピンです。まだホンダさん3着目なんですけど、はい、こうなってくると泉もあれですか、まあ、あのトップまで見えてくる感じですか。まあ、さっきよりは見えるんですけど、はい、まだ跳ねまんは必要ですので、ちょっとなんか現実的とまではいかないですよね、はい、やっぱりオーラスマンツモぐらいまでが現実的な条件で、跳ねまん必要って跳ねまんあふれることってなかなかないですからね。よっぽど手配次第。まあ、それよりは、2着3着争いに注目したいですよね。本田は上がるだけ。ここで高宮さんがちょっと条件できちゃいましたね。3着目の本田さんまで6000点差。1200つも。出上がりは6400。はい、さあ、ペイ茶の渡辺、ペイを発進。仕掛けていきます。いやー、親番の本田、今回はちょっと苦しい手格好。そうですね、マンズの本質とかで仕掛けていくのが一番早そうかなって感じしますね、はい、ペイちゃんの渡辺、はい、渡辺さんはさっきまでは余裕あったんですけど、先ほどの補充でもうこれは自分で決めに行かないとトップ危ういということで来ましたね、積極的に、はい、さあ高宮さんがピンフドライチのイーシャンテン、イーシャンテン、高宮
也がリーチとくると渡辺もちょっと飛び込みたくないですか。いやでも渡辺さんは満貫打てるので、はい、トップは満貫打っても大丈夫、大丈夫ですので、まあ、よっぽどのことがない限り跳ねまんないと思いますので、逆にいやまっすぐはいかないかもしれないですけど、はい、なんかまあいつも通りのバランスぐらいで押すんじゃないかなって気はしますね、うん、もちろん上がれそうなテンパイだったら最後まで押すかもしれないですし、はい、形が苦しかったら降りる普通な打ち方になるんじゃないかなと思います。さあ本田さんちょっと伸びてきましたね、はい、マンズが伸びてきました。高見はピンフドライチーシャンテン、高見の星ウッパーピンどんどん苦しくなってきます。さあここでドラヒョウのローピン切って、はい、もうマンズに決めましたね。高宮さんはリーチドライチでも相撲の条件残るので5回目いっぱい受けていきましたね。さあ1枚目のトンが出た、アダリアンシャンテン、ホンダが仕掛けていきます。さあ泉さんもこれでいいシャンテン、いいシャンテンになりましたね。泉さんももう2着3着争い激化してきたんで、はい、ここはちょっとリスクを負ってでも上がり目指すかもしれないですね。2枚目のチュンなども仕掛けていって積極的に行く可能性ありますね。テンパイが入ったらリーチもありますあります。ありますか。ただ下茶の渡辺さんがこれで2フール入ったので、はい、これ泉さんは赤嘘見えたじゃないですか、はい、もう補充したら確実に着順落ちてしまうので、うこうなったら多分リーチ打たないと思います。両面テンパイでももうこれ渡辺さんに任せて私降りますってなってもおかしくない状況に見えますね、はい、ウーピンは渡辺の見物、渡辺町はカンパーピン、ペー赤ドラ、これもしかしたら泉さんのパーピン危ないかもしれないですね。ゆくゆく、これ僕だったらもう渡辺さんには死んでも打ちたくないんで、はい、うん、渡辺さんの安全牌候補ばっかり打つと思うんですよね。さあ本田がテンパイを入れました。スーマンとパーマンのシャンポン待ち本一。さあ高見はドラ切りでリーチ、リーチピンフ赤ドラ、待ちはウッパーピンです。泉はチューンの統一落とし。高見さん8000点上がるとそうですね、はい、2着まで浮上なんで赤を引き入れてのリーチですからね。めちゃくちゃ嬉しいですね、うん、さあ本田はスーマンパーマン、高見はどうだ、ウッパーピン、赤ウーピンまだ残っています。パーピンが3枚山、赤ウーピン積もって裏乗ったら羽まんまでいきますよね。そうですね。さあパーピンは山に1枚、スーワンパーワンがパーワン1枚だけ。渡辺ここで受ける現物チーピン待ち、あチーピン切り、渡辺さんが受けると3対1ですね。パーピン有利、はい、いやー泉詰まったか。三蔵切り、さあ再びテンパイ、ただ両ピンは切れる保証がない状況。そうですね、どちらかというと上の本田さんに危険だから、このウピン高宮の上がりリーチピンフ赤ドラ裏、8300の上がりです。高宮2着順アップですね、はい、この上がりで、76回戦が終了となります。76回戦はトップから渡辺、2着に高宮、3着に泉、4着に本田、以上の結果で終了となります。はい、75、76回戦が終了となりました、はい、いや本日はあの渡辺が2連勝と。そうですね、はい、かなり大きい形になりましたね、うん、大きくポイント伸ばしましたね。これでマイナスから返済するぐらいの大きいプラスになったんですかね、はい、プラス圏まで浮上しましたかね。そして今日は本田が苦しい一日と。そうですね、うん、まあそうなんですけど、まあ、まだプラマイゼロぐらいからのマイナスだったんで、はい、まだまだこれからといったところじゃないでしょうかね、はい。そしてね最後ね高宮は大きな上がりでしたね。そうですね、めちゃくちゃ大きい上がり決めましたね、うん、苦しい展開続いた
76回戦の中、はい、難入するまでは結構ダントツの4着目だったところから最終的に終わってみれば2着とかなり満足のいくハンチャンだったんじゃないかなと思います。面前でねこう仕上げたのが効きましたよね。そうですね、その辺よくありましたね。本田さんも1回戦そういうのありましたし、そうですね、はい、あのシャンポンリーチね、ウーソーのやはり皆さん着順取りうまいですよね。その辺がすごくうまい、うまいというか勉強になる、はい、ちゃんと状況に合った対応されてるんだというふうに見えます。はい、またあの今日ねあのトップトップだった渡辺のこう状況の立ち回りというか、そうですね、終始安定した打ち回しが目立ちましたよね。はい、やっぱりなんかこういう着順取りは強そうな麻雀してますよね。まあ、もうね泉もねこういうルール慣れてるらっしゃる、はい、そうですね。まあ、でも泉さんの一番の魅力はなんか攻めの強さってところだと思いますので、今日はちょっと攻めがうまくいかないところは多かったかもしれないですね。打点作ってくるし、でもうガンガンリーチに来るとかそういうのが多分泉さんの展開だったと思うんですけど、ちょっとそういう展開にはならなかったですね。まあ、あの本日の、はい、トータルポイントの集計をしていますので、はいはい、もう少々お待ちください。トータルポイント出ちゃうと僕のポイントが少ないのがバレちゃいますね。三浦さんですよね、結構厳しい位置に結構やばいですね。うん、なんか久里さんと結構上がったってるんですけど、はい、毎回強いんですよ。久里さんは逆に上位の方にいるのかな、8位か。結構今回あれですね、首位のアクス翔太プロぶっちぎってますね。そうですね、なんていうかプラス者が大きいですよね。あ、大きいですね、はい、ポイント320、200ポイントオーバーがすでに5人。はい、これはちょっと今がマイナスの人か追いつくのは結構骨で折れますよね。いや、ただここをね三浦プロこらえていやもう僕はなんか目指すというよりはなんとかこらえたいなっていう感じなんで、はい、次回とかもう出場は決まってるんですか？そうですね、ちょっと空いたんじゃないかなと、2、3週間空くのかな、ちょっと詳しい日付忘れちゃいましたけど、来月あたりに。そうですね、今月はなかったです、うん、また選手として、はい、解説もまたあったりするんですか？多分1回ずつ来月あったかなぐらいですね。あ、じゃあ選手と解説をね、またね頑張ります。はい、いやでもね、まずはお疲れ様。 ありがとうございます。本当にすごくこう、どこから出場だったんですか？あ、いや、中段戦は四段戦から来ましたね。はい、本日の、はい、トータルポイントが出ました。成績出ました。まずは14位つけたのが渡辺幸四郎、トップトップでした。プラス 30.2 ポイント。続いて19位泉由紀子、プラス 1.3、 本日マイナス 0.1 ポイントとなりました。続いて35位本田智弘、マイナス 112.2 ポイント。4着4着と苦しい1日でした。そして最後に41高宮まり、マイナス 206.6 ポイント、少しポイントを減らした格好となりました。はい、ありがとうございます。ね、三浦さんも今日1日ありがとうございました。ありがとうございました。またね、あの絨毯戦のお話もいろいろ聞かせていただいて、もし機会があったらお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。さあ、あの最後、それでは、最後に番組の告知をさせていただきたいと思います。次回のフォーカス M シーズン6第77、78回戦、対局者は滝沢和則、藤島健次郎、森山茂和、川原舞子、そして実況は大月レミ、解説は阿久津翔太が出演されます。はい、それでは皆さん、最後まで番組のご視聴ありがとうございました。次回のフォーカス M もお楽しみにお待ちください。それではありがとうございます。さようなら。